俺は黒崎一護、15歳、高一。実家は町医者。人様の命を預かったり預からなかったり、そのせいかどうかは知らないが、とにかく物心ついた頃には当たり前のように幽霊が見えていた。てめえは誰だ。近い。近いじゃねえボケ。貴様、私の姿が見えるのか。あ、何わけのわかんねえこと言ってやんだ。見えるに決まってる。普通私の姿を見ることなどできんはずなのに。私は死神だ。そうか。つまりあんたは死神で、そのソウルソサイティとかいうところからはるばる悪霊退治にやってきたってわけか。信じられるかボケ。特別うまそうな魂の匂いが近く。聞こえた。間違いない。フォローの声だ。ユズ。ユズ。来るな。フォローの声だ。死神。このままでは全員やつの餌になるのを待つだけだ。家族を助けたいか。当たり前だ。一つだけ、貴様が死神になる。貴様がこの残白刀を体の中心に突き立て、そこに私が力を注ぎ込む。刀をよこせ、死神。死神ではない。朽木ルキア。俺は黒崎一護だ。うちの連中に手挙げた罪を思い知れ。魚すら。半分の霊力を与えるつもりが全てを奪い取られてしまった。こいつは一体。お兄ちゃん、早く朝ごはん食べないと遅刻するよ。奇跡だな。トラックがこんだけうちの中に突っ込んで全員無傷とは。二人の傷は綺麗に消えてるし、死神流のアフターケアってやつか。あいつはソウルソサイティとかいうところへ帰ったのか。